はい、こんにちは。Q&A コーナー、第8弾。はい。8弾ですよね。はい。間違いない。そうです。8弾。今日は、どういった質問をしてるんですか。珍しく、はい、守備。守備来ましたか。キャッチボールの基本を。キャッチボールの基本教えてください。そんな質問本当に来てるんですか。はい。まあでも、投げ方、取り方っていう基本が。ああ、なるほど、ね。はい。私は、打つ人と思われてますけど、打つ専門と思われてますけど、実は、外野守備で、イチローさんか新庄さんか西村さんって呼ばれたぐらいの、 外野守備だけでプロ注目なんですよ。でもちろんオールラウンダーの内野ももちろん全てのもう今の時代うちの生徒にも守備今教えてるんですけど、はい、なぜかというともう今の時代そのソフトバンクホークスでもそうですけど、はい、オールラウンダー、はいはい、まあその俺がショートだけ俺はセカンドだけ、はい、俺が外野手だけじゃなくて、はい、どこでも守れる選手がやっぱ需要が高まってる、はい、なるほど。まあね、まあ、キャッチャーとピッチャーはちょっと別ですけど、はい、まあ、それ以外は全部守れるよ、しかも全部一流で、はい、っていう選手を自分は作っていきたいな、はい、じゃあ早速、キャッチボールの基本をちょっとやっていきますね。で、まあ、取り方なんですけど、こうやってグローブでこうやってボールを取るんですけど、このグローブの使い方ですね。グローブの使い方はこのボールを取るっていうイメージからこの取るってイメージからこの衝撃をですね、この素手で取ったら痛いから衝撃を吸収するときにこういう風にするじゃないですか。そういう衝撃をちょっと吸収するものと思ってやってみてください。このグローブが取るもの、ボールを取るものじゃなくてこの衝撃を吸収するものと思ってグローブの使い方としてはやってみてください。次にですね、足なんですけど、この強いボールを投げたいときには左足から行くんですよね。主にこう外野手が使う取り方です。左足から行って取ってワンステップかまして投げる、まあ、ショートのゲッツーのときとかはもうこうやってこっちから行ってこうやってベース踏まないといけないんで、そういうときに使います。で、速く投げたいときは右足からです。速く投げたいときは右足から。速く投げたいときは右足から行く。で、基本は右足から行ってください。で、キャッチボールのときにこのキャッチと右足を合わせる。キャッチと右足を合わせる。で、キャッチと右足を合わせて、で、握り替えがグローブがこうなる人がいるんですね。こうじゃなくてこうなったら遅いんで、グローブはくるっと持ってきてください。くるっと持ってきて、でグローブはここからだから基本は この胸のこの形で取りたいんです。だから正面に行くために右足から動いてください。右足から動いてくる、右足から動いてくる。ここで取りたいから右足から動いてくる。で、取るんじゃなくて吸収する。だけどこういう吸収の仕方です、ボールを。こういう吸収の仕方してください。で、普段もこうやってくる。で、この握り替えるまでが一連の動作。で、こっからまたこうやってやっていっていいです。で、ここからまた、右足と取るのを合わせる。右足と、で、あとは投げて。で、こういうのを普段から握り替えまでやっとくと、早く投げないといけないときに、こうやって早く投げるっていうことです。それを意識して右足からで、こっちに来たらもちろんこう、前に来たらこう、後ろに来たらこうで、大事なのは相手の送球ミスを全部カバーしてあげるぐらいの気持ちで追ってください。で、相手の
ボールをカバーしてあげるのはこのリリース、相手のリリースに集中しておく。でリリースに集中しておけば大概受けるんでカバーできます。リリースに集中しておく。でリリースでこっちだったらもうこっちにも動いてあげる。リリースで 上だったらもうこっちにこうやって下がっていってあげる。相手のリリースをボーッとしておく。相手のリリースを集中しておいてリリースで動いてあげる。そしたら相手の送球ミスも全部カバーしてあげることができる。まあそういうことを心がけて、キャッチボールはやってみてください。で次は投げ方ですね。投げ方、投げ方は基本これがこの足がバックステップに踏むことはこうだけど、前にこういうふうにステップしていって、まあ、肩をこう入れてこう前に足だけですね。今日言うのはこうやってこうじゃなくて、とりあえず足をこっちにクロスステップしていって投げてあげる。こうやって取って、でここからクロスステップして投げて、投げる。取るときもここ投げる。でここからまた的なことなんですけど、まあ、それを、しっかり、やっていけば実際大事な時にそれが出るので、やってみてください。